が輩のものだ。撃て撃て後を突き信長様の世を切り開くのです。この一戦に勝ち豊臣の世を守り抜くのだ。義は我らにあり。さ太平の世をなさん。行きな来い勝負。戦なき地平は目指せどまだ遠い。天下が動くのか。何やつ。松永久秀、天下の大役人と呼ぶ者もある。見ろ、血湧き肉躍る者の不動の行軍を。天が告げておる真の乱世の始まりをな。お主も導かれここに来たのだろう。戦国の運命が今動き出すぞ。室町時代後期、全国各地で争いが起こり、世は終わりの見える戦国時代へと突入した。そんな中、駿河の大名今川義元は天下に号令し、乱世に秩序をもたらすべく大軍を率いて上洛を開始。三河の徳川家康など従属する大名を従えて征進し、手始めに尾張の弱小大名織田家を潰さんとした。ところがそこに予想外の嵐が起こる。織田家当主信長は豪雨の中、家臣らに出陣を下知した。戦国を変える一筋の星、時代を進める一陣の風、戦国の運命はこの桶狭間から動き出そうとしていた。わしゃそうでもねえと踏んどるわ。信長様にはきっと考えが終わりになる。なるほど、この絶望的な戦に勝ったとなりゃ終わりの小大名も一躍天下争いに加われるわけだ。柴田殿も同じ考えじゃろ。そうでなきゃ追放中の利家を連れてこんわ。実は勝ちが決まっとる戦で年家活躍さ。時代はケジ、わしらはダチじゃ。おじご、勝家が言ったこと聞こえてなかったのかい。今は一個のもののふとして戦はかけようぜ。
全軍全勝寺砦を目指す。かの地より義元本陣に奇襲する。今のはすまん。こっちは進め、正面からぶつかれ当然やられる。じゃが全勝寺砦を取れば、あそこから。わしゃ分かりました。信長様開門。そんなありえぬ。速やかに撃って。青い城に守備が集中すぎて、連勝寺砦周辺が心躍る。安藤今日やっぱ奴はすげえよな。まさか織田が撃って出てこようとは。暴れてないで開門。バカな織田勢じゃと。殿の軍敵地は慎重な家康らしい。この大雨では進軍もままならぬ。織田も震えて出てくるし、しばし休息じゃ。
開門。
ここまで来ればもう安心を。壁の守りを固め体勢を立て直すぞ。暴れ足りないに。涙雨ってどこかね。